どうも、皆さん、こんにちは。チャックバスです。本日はですね、JAL がですね、プレスリリースを発表いたしまして、こちらですね、JAL グローバルウォレットがもっと手軽になりましたということで、JAL Pay がね、爆弾ということで、本日はね、こちらの解説やっていきたいなと思います。ということで、JAL がですね、金融商品拡大及びキャッシュレス化促進の一環として、スマートフォン決済サービスの JAL Pay っていうのをですね、2023年の3月22日よりですね、開始しまして、こちらはですね、JAL Pay っていうのができるんですけども、大元はですね、こちらありますよね、JAL グローバルウォレットってありますよね。皆さん持ってますかね？まあ、持ってる方ね、そんなに、まあ、多いのかな？ちょっとこればっかり、ちょっとわかんないんですけど、私はね、結構前に作ったんですけども、大元はね、この JAL グローバルウォレットで、まあ、このアプリがありまして、これをね、アップデートしていただくと、この JAL Pay っていうのが、2023年の3月の22日からですね、この JAL Pay がね、利用することができて、コード決済、バーコード決済にですね、対応するっていった形になるんですよね。で、JAL はですね、約ね、3000万人の顧客基盤を活用した非航空事業領域拡大に向けて、マイルと共に毎日の暮らしを人生をもっと豊かにをテーマに、日常生活やライフステージにおける多様なサービスを提供する JAL マイルライフの構想を推進していきますということで、こちらね、どっかで聞いたことね、ある方いらっしゃらないですかね。はい、そうですね。ANA がですね、もうかなり前にですね、ANA Pay っていうのを導入しましたよね。まあ、ANA もですね、この非航空事業サービスにですね、力を入れておりまして、ANA Pay っていうのをですね、結構前に導入しまして、どうですかね？皆さん ANA Pay ね、使ってる方いらっしゃいますかね？まあ私はね、もうしばらく使ってないんですけども、ANA もですね、結構前からこういったことを始めてまして、まあ今回ですね、JAL もですね、この非航空事業サービスを、まあ、拡大していくっていった形になるんですよね。で、今回ですね、その一環としてトラブルプリペイドカードのこの JAL グローバルウォレットにコード決済とですね、バーコード決済が、まあ、対応を開始しますっていった形になるんですよね。で、3月の22日ということで、この動画が出てるのね、3月の15日が16日の日付変わったぐらいね、まあ、出てるかと思うんですけども、3月の22日からということで、あとね、1週間ぐらいで実際ね、こちらが実装されるっていった形になります。で、3月の22日からですね、JALAX が運営する全国のブルースカイってありますよね。あと、JAL プラザ旅、タビタスって読むのかな？ちょっと読み方がわかんない。タビタスプラスステーション。あと、コンビニドラッグストアとかのね、スマートコードを対象としている、このコード決済がね、利用することができるところで、このね、JAL Pay っていうのが利用することができるっていった形になります。このね、スマートコードっていうのはですね、まあ、ANA Pay とかもね、そうですけども、スマートコードがね、利用することができるっていうお店になりますんで、概要欄にね、載せておきますけども、こちらね、コンビニも全部ね、利用することができますんで、まあ、かなりね、幅広く利用することができますので、この JAL Pay 自体はですね、かなりね、利用しやすいと思います。またですね、3月の30日からですね、JAL の機内販売でも利用することができるっていった形になるそうですので、まあ、これはね、いいですよね。この機内販売っていうのは、まあ、私も結構ね、国際線乗るたんびにね、お酒とか購入するんですけども、カードのやり取りとかね、暗証番号とかね、サインとかね、まあ、結構煩わしかったりするので、まあ、これがコード決済で利用することができるようになるのであれば、まあ、かなりね、いいのではないのかなと思います。ちょっとね、詳しいことが書いてなくて、まあ、これね、コード決済っていうことはスマートフォン決済っていうことですんで、まあ、ネット環境がないとね、できないと思うんですけども、ここはね、ちょっとね、詳しいこと書いてないんで、まあ、これどうなんですかね。まあ、ちょっと利用できるな、ようになったらね、わかると思うんですけども、機内 Wi-Fi でやるんですかね。まあ、でも、使える人限られてるから、まあ、とかね、いろいろあると思うんですけども、まあ一応ね、3月30日よりですね、このね、JAL の機内販売でも、このね、JAL Pay っていうのが利用することができるっていった形になります。で、公式サイトにね、まあこういった感じの非航空事業サービスのね、一覧、これもね、ANA とかでもね、見た方いらっしゃると思うんですけども、まあ JAL もね、こういったのを目指しているっていった形になるんですよね。で、またですね、2023年度中にはですね、バーチャル発行によるカードレス化とかもね、予定しているっていう風になりますんで、まあ、これはね、結構面白そうですよね。またね、タッチ決済とかね、チャージ方法っていうのが、この JAL グローバルウォレットっていうのは、マイルチャージともしくは現金チャージしかできないんですよね。ですので、
クレジットカードからチャージとかすることできないんですよね。まあ、こういったね、感じなんですけども、チャージ方法もね、一応今後予定しているっていう風にね、記載がありますんで、ここはね、結構楽しみではありますよね。で、実際にね、実装されるのは2023年の3月の22日っていう風になりまして、先ほどから言ってる通りですね、この JAL Pay っていうのは、この JAL グローバルウォレットにね、付属するサービスっていう風になりますんで、これのね、アプリがあるんですよね。このアプリは最新バージョンにね、していただくと、このね、JAL Pay っていうのが、まあ、利用することができるっていった形になります。ですので、今現在ですね、この JAL グローバルウォレットね、保有されてない方はですね、この JAL Pay っていうのは利用することができないっていう風になりますんで、まあ、実際ね、利用されたいっていう方はですね、今のうちにね、発行しておくのがね、いいのではないのかなと思います。それでは次に、こちらね、公式サイトの画像なんですけども、この JAL Pay っていうのは、JAL のね、関連の支払い、ブルースカイとか旅タスステーション、あと JAL 機内販売とかね、ありますけども、まあ、その場合はね、コード決済を見せて決済するんですよね。で、それ以外のスマートコードのお店ではですね、スーパーとかドラッグストアとかコンビニとかですね、こちらはコード決済を見せるでね、決済するっていう風になりますんで、この JAL 関連のところと、このスマートコードのところ、利用するね、項目は変わるっていう風になりますんで、こちらね、十分注意していただければなと思います。で、次にですね、チャージと還元率についてなんですけども、こちらね、今回発表されたこの JAL Pay っていうのは、大元はね、この JAL グローバルウォレットっていう風になりますんで、まあ、チャージはね、先ほど言った通り、銀行もしくはマイル。まあ、ここはね、チャージ方法っていう風になりまして、現時点ではクレジットカードでね、チャージすることができないっていった形になります。で、還元率については200円で1マイルっていう風になりますんで、基本還元率は 0.5% 還元っていう風になります。ですので、このJAL Payがね、還元率がいいのかどうかっていう話になると、特にね、良くないって言った形になりますんで、まあ普通にね、1% の JAL のクレジットカードで支払った方が、まあ還元率は高いっていう風になりますし、まあそれ以外にもね、マリオットアメックスはね、1.25% 取れたりしますんで、まあ普通にね、この JAL Pay がめちゃめちゃ還元率がいいのかっていうと、別にね、そういったわけではないって言った形になります。まあ、これはですね、まあ、ANA Pay の時もそうでしたけども、この Pay サービスに関してはですね、まあ、導入はね、したいみたいなんですけども、還元率は高くないんですよね。ここがね、ちょっとね、不思議ではあるんですけども、こういったね、仕様になっております。それでは次にですね、今回ね、JAL Pay発表されまして、キャンペーンもね、リリースされているっていう風になりまして、まずこちらですね、スマートフォン決済 QR コード読み取る利用でボーナスマイルプレゼントということで、こちら期間がですね、2023年の3月の22日から終了未定っていった形になります。で、対象はですね、対象店舗でスマートフォン決済 QR コードを読み取るで利用したお客様っていう風になっておりまして、対象店舗はですね、JAL 機内販売、ブルースカイ、JAL プラザ旅立つステーションっていう風になりまして、この JAL 機内販売に関しては、3月30日からね、提供開始っていう風になりますんで、この点はね、キャンペーン自体は3月22日から始まってるんですけども、機内販売は3月30日からっていう風になりますんで、こちらね、注意してください。で、特典がですね、200円につき3マイルっていう風になりますんで、1.5% 還元でね、利用することができます。で、積算時期はですね、ご利用後1週間から2週間後っていう風になりまして、注意事項にね、記載があるんですけども、こちらね、キャンペーンの一番上にね、書いてあると思うんですけども、スマートフォン決済 QR コードで読み取る利用でって書いてありますよね。こちら、もう一つのね、支払い方法、QR コードを見せるも対象になってたお店で、QR コードを見せるで決済した場合はですね、このキャンペーンね、対象外っていう風になりますんで、QR コード読み取るっていうのをですね、覚えておいていただければなと思います。こちらね、キャンペーンね、終了未定でね、やっているっていう風になりますんで、この JAL 機内販売、旅立ステーション、ブルースカイに関してはですね、こちらね、ボーナスマイルがもらえるっていう風になりますし、またね、機内販売は 10% 割引、またね、ブルースカイは 5% 割引ね、1000円以上でしていただけるっていう風になりますんで、こちらね、結構お得だななんていう風に思うんですけども、QR コードを見せる決済しないようにね、注意していただければなと思います。で、次にですね、スマートフォン決済リリース記念ということで、こちらね、10% ポイントバックキャンペーンもやっております。こちらね、期間が2023年の3月の22日から2023年4月の30日っていう風になりまして、
10% ポイントバックの方はエントリーがね必須になっておりまして、こちら特典がですね、スマートフォン決済のご利用金額 10%、JAL マイレージバンクウォレットポイントバックということで、積算上限がですね、月で500ポイント、期間で1000ポイントっていった形になります。で、対象のお客様は JAL グローバルウォレットスマートフォン決済をご利用いただいた方というふうになりますんで、こちらのキャンペーンは、どこのね、お店でこの利用していただいても見せても読み取ってもね、どっちでもいいんですけども、利用した分のですね、10% がですね、JAL グローバルウォレットのポイントバックでね、利用することができます。で、積算時期が2023年6月末っていう風になっておりまして、こちらね、6月末にもらえて有効期限は8月末っていう風になりますんで、こちら結構短いのでね、注意してください。で、支払いのね、対象支払い金額なんですけども、まあ、こういった形になっておりまして、エントリー自体はですね、もうすでにね、できるようになっておりまして、3月の22日から3月31日で、5000円利用していただくと、500ポイントね、バックされるっていう風になりまして、4月1日から4月30日にですね、1万円利用していただくと、またね、500ポイントがね、バックされるっていう風になりますんで、まあこれがね、合計で1000ポイントですね、2023年6月末にね、もらえるっていう風になりますんで、まあこちらのキャンペーンはですね、特にね、利用先も関係ないので、コンビニとかスーパーとかでもね、こちらの 10% ポイントバックね、利用することができるっていう風になりますんで、かなりね、いいキャンペーンっていう風になりますよね。エントリーね、必須っていう風になりますんで、持っている方に関してはですね、おそらくね、もうキャンペーンページできてましたんで、エントリーもね、できると思いますので、ぜひね、エントリー忘れずにね、利用していただければなと思います。ということで、今回ですね、JAL ペイ爆誕ということで、解説ね、させていただいたわけなんですけども、やはりね、JAL もこのペイサービスね、参入してきましたね。まあこのね、ANA Pay と JAL Pay のね、大きな違いっていうのは、まあ今もね、そうなんですけども、この JAL グローバルウォレットっていうのは、マイルでチャージすることができるんですよね。またマイルでチャージすると、1万マイルが1万1000ポイントとかでもね、利用することができたりしますんで、マイルをね、余ってる方が、まあこういったものにチャージしてね、現金として使うみたいなね、まあそういったこともね、利用することができますので、これはね、JAL の方がね、便利に使えますよね。まあ今回ね、JAL Pay もまあそういった感じで利用することができるんですけども、まあ今までもね、この JAL グローバルウォレットで利用できたので、まあさらにね、便利になったっていうよりかは、まあ選択肢が増えたっていう感じですかね。まあこの ANA Pay もね、かなり前に導入されて、まあ今ではですね、キャンペーンも全然打たれないので、この JAL Pay がね、どんな感じになるかっていうのはですね、結構ね、楽しみですよね。もしね、できるようであれば、キャンペーンのね、支払いを JAL Pay にしたら何パーマイルバックみたいなね、まあそんな感じのキャンペーンが打たれると、まあ皆さんね、使われるかななんていうふうに思いますので、まあここら辺ね、ちょっと楽しみにしていきたいななんていうふうに思います。はい。ということで、今回の動画はね、こんな感じで終わりたいなと思います。この動画が役に立った方は、いいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私、ブログ、ツイッターもやってますんで、フォローチェックしてあげるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。